今でも青が澄んでいる今でも青は澄んでいるどんな祈りも言葉も近づけるのに届かなかったどこいた？まるで静かな声のようなオホーツだった夏のような色の中世の言葉がずっと喉の奥に疲れてるそれ書く？私は誰か綺麗下がり締め付く風の季節は思いはせるまだ何ももらった僕らのショーズ何もかも分かち合う